ようございます。2022年3月25日、東京ビッグサイト前にやってまいりました。今日は何の日でしたっけ、松井さん。今日給料日です。給料日ですということで皆さん楽しみましょう。ワープします。
どうもありがとうございました。ありがとうございました。今日3月25日給料日ということでいかがだったでしょうか。楽しい、モーターサイクルショー初めてだったんですけども、最初はガラガラの雰囲気にちょっとと思ったんですけども、やっぱり午後になって一般入場者が来てかなりやっぱ盛り上がるんだなってことが分かりました。でおまけに明日のトライアルセクションの設置をケンちゃんが真後ろで今やってます。楽しい、やっぱりなんかワクワクします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。